はい、調圧法の DVD 第2弾ができました。今回の第2弾の、テーマは警察法です。で、この警察法を皆さんの主義に取り入れていただくことで、もう警察の段階で患者さんのどこが悪い、ね、原因を知ることができ、さらにその場で硬さを取ることができるという素晴らしい主義になっているので、皆さんにもぜひご覧になっていただきたいと思います。で、この後に動画を流します。実際に調圧法第2弾、調圧式警察法っていうんですけど、その調圧式警察法を使ったことによって、リアルの患者さんを施術した動画を皆さんにお見せしますので、そちらをぜひご覧になってください。で、その後、調圧式警察法の、簡単な、理論というか、どういったことなのかっていうのをちょっと、ご説明しますので、最後までご覧になってください。で、その新しい DVD を購入することによっての、あの特典などもあのお伝えします。で、まずは、調圧式警察法を使っての患者さんの施術のビフォーアフターをご覧ください。はい、今日はですね、患者さんの体を実際に使って調圧法と、調圧法の警察法を使って症状を取っていきたいと思います。今回の患者さんは、どこが辛いのか聞いたら肩こりだっていうので肩こりのちょっとチェックをしてみて、で、終わったらどうなるかっていうのを検証していきたいと思います。じゃあちょっと触ってみますね。で、触った感じ、肩の後ろ側は右の方が硬くてですね、で、首周りの胸鎖乳突筋のあたりは左の方が硬いっていう感じなんで、ちょっと触ってみますと、これどうですか、痛いですか？痛いです。これはちょっと痛いですね。で、あとは、肩の方だとこれとかどうですか？痛いです。これ痛いですね、はい、はい。なので、こういったところとこういったところをですね、ちょっと今日は撮っていきます。で、あとは肩の動きなんですけど、右も左も特に問題なく、上がります。で、後ろにやると、右の方が行きやすくて左の方がちょっと行きにくいかなって思うので、これをちょっと撮っていきたいと思いますね、はい。じゃあそしたらうつ伏せでお願いします。じゃあ改めてね、これと左側のこれとあとは右のこれですね、これグリグリしてるね、取っていきますね。大体これでもう取れたので、またちょっとチェックをしていきたいと思いますね。一応今触ってチェックしたら、右の腰にも反応があったんで、ちょっとこれも一緒に取っちゃいますね。これでもう取れてますね。よし、OK。じゃあそしたらもう一回、座ってもらっていいでしょうか。そしたらもう一回ちょっとチェックをしていきます。はい。
で、首の横のところですね、これですけれども、板田さんはどうでしょうか。ないそうですね。強さに糸付きのところも触った感じ柔らかくなってますし、あとは肩のここですね、これグリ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 、痛くないですね。うん、これも結構こんな感じで結構強めにやってもまあ緩んでます。はい、で、今度腕の後ろに行き具合ですね。はい、腕の後ろに行き具合もまあ明らかに、さっきよりか後ろに行くようになってるので、まあこれで肩こりの治療は OK じゃないかと思います。あとはまあ足らなかったらね、まあこうやって最後座りながらチェックしてあげて、でまた取ってあげてもいいんじゃないかなと思いますので、まあこんな感じで施術の方は終わりたいと思います。はい、いかがだったでしょうか。その場で、何やってるか皆さん分かりました。結構こう触るだけというか撫でるだけというか、撫でるだけでも肩の可動域が、上がるのがよく分かったかなと思います。はい、であんな感じで、力も全然使わないですし、本当にちょっとしたコツで結果が出せます。で、実際にこの DVD を、撮影した時にセミナーを行ったんですけど、そちらのセミナーでも、皆さん結果を、全員が全員出せていますので、この DVD をご覧になっていただいて、ぜひ、参考にしていただけると嬉しいです。では超圧式の警察法っていうのは、まあ、じゃあ何かっていうことなんですけど、なんであんなにこう撫でるだけで結果が出せるのかというと、超圧式の第1弾を、ご覧になった方はご存知かと思いますけれども、体の悪いところをその2点とか3点とか、そういったものを、まあ、両方の手を使ってですね調べて、でそれをロックしてロック解除っていうふうなことをするのが第1弾だったんですけれども、今度第2弾の方ですね、第2弾の方ではその2点を両方の手で使ってたものを、これを片手で行うという主義になります。で、じゃあなんで簡単に撫でるだけで結果が出せるのかっていうと、私の中の理論では、触って施術を押したり、ね、揉んだり、ひねったりとかっていう実際にコンタクトする治療と、あとエネルギーとかヒーリングとか霊気とかって言われるものを触らないで治療するものっていうのが基本的には、同じものであると考えています。で、同じものってまあ、実際に触る触らないでは違うんですけれども、実際にはそこにはエネルギーが発生してて、で実際に触ってもエネルギーが発生してるし、触らなくてもエネルギーが発生しているね。で、あとはそこのエネルギーが発生しているところで2点というのが、まあ、視点と作用点というか、患者さんの悪いところと実際に施術者の手のところ、手の中で2点が発生しているのが、まあ、実際に肌に触れて2点なのか、空気中で2点なのかっていうだけの差だと思っていますので、で今回の超圧式警察法っていうのは第1弾の両手を使うものではなくて、片手の中で警察をする中で、その2点療法、2点の理論が含まれているというものになります。で、それはエネルギーを使ってない方でも、あるその条件を満たすことによって、そのエネルギーを使った施術ができる、ね、エネルギーを使った施術ができるということなので、体の気の巡りとかエネルギーの巡りというのが、力を使わないで撫でるだけでも結果が出てしまうというものになっています。ですから、エネルギーを使ったことがないよとか、エネルギーわからないという方であっても、その条件を、いくつかの条件が映像で見ると手をこう重ねてみたいな感じで簡単に見えるんですけども、実際にはいくつかの条件が含まれていることによって、それが作動するというふうになっていますので、ぜひDVD を手に取っていただいて、同じように真似していただくことによって素晴らしい結果が得られると思っております。実際その
聴圧式警察法を使うことによって、まあ、肩こりとか腰痛とかももちろんなんですけども、座骨神経痛であったりとか、あとは内臓調整、ね、あのエネルギーなんで、あのどこにコンタクトをするか意識するかっていうことで、婦人科系とか、あとは不定愁訴、あの自律神経系、うつとか、まあ、そういったパニックとか、まあ、そういったいろいろとね、あの皆さんの治療院にもいらっしゃると思うんですけれども、動悸とかめまいとか、そういったことにも使える手技になっていますので、まあ使える範囲は本当に広いと思います。あの変形性膝関節症とかそういうのでも大丈夫ですし、基本のやり方を覚えていただいて、あとは応用でいろいろと試していただけるといいかなと思います。で、DVD の今回第2弾を、購入していただくと、今回は大阪でセミナーやったんですけど、そのセミナーをやってる時のセミナー動画がついてきます。で、このセミナー動画は実際にセミナー生、今まで使ってないね、聴圧式の、まあ、警察初めてやる人たちがやってみて、いろいろと質問が出てきますよね。あのこういうところは分かんないとか、こうどうなんですかとか、そういう実際に初めてやった人が出てくる疑問とかをその場 で答えていきますので、DVD を今まで見ただけじゃわからないよっていう方でも、このセミナー DVD を見ることによって、それがまたヒントになると思いますので、こちらもぜひご覧になってください。はい。で、販売が、12月25日までの、とりあえず販売ですね。割引販売っていうんですか。なので、下の概要欄に URL 貼っておきますので、そちらから入っていただいて DVD の購入を申し込んで、ください。で、実際にはその購入するまでに、あまり時間がないので、自分の施術をもっと変えたいとか、新しい考えとか、少しでも興味を持っていただけるようでしたら、ぜひ、手に取っていただけると嬉しいです。で、今後また第1弾もそうですし、第2弾も結構全国であちこちから先生方にセミナーを開かないんですかっていうふうに問い合わせがかなり来てるんですけれども、今コロナもありますし、この1年間はセミナーを控えていました。でも、まあ新年から令和3年からセミナーの方も様子を見ながら、順次皆さんのところにお伺いして、で、実際にせっかく DVD を買ったのに、やり方がいまいちわからないよとか、力加減とか、実際にお会いしないとわからない部分もあると思いますので、そういったところをきちんとお伝えできる機会を設けられたらなと思っております。というわけで、今回は DVD の第2弾の販売のご説明でした。ぜひ手に取っていただけると嬉しいです。皆さんにお会いできるのも楽しみにしております。ではまた。